ハヤトマッハプロレスワールドへようこそ。本日はプロレス界4月25日の出来事について触れてまいります。1975年第2回ワールドリーグ戦公式戦、日本プロレス時代の遺恨を引きずる大木金太郎と坂口誠二が激突しました。試合は想像を絶する壮絶なものとなりました。1984年 PWF 初代タッグ王座決定戦は、ハンセン・ブロディとババ・ドリーの間で決勝戦が争われ、ハンセン・ブロディが勝利し、初代 PWF タッグ王者となりました。1942年のこの日はミスター一言足立克司の生誕日です。1950年のこの日は新日本プロレスの留学生ドナルド・タケシの誕生日です。1980年のこの日、保永則夫が斉藤博之を相手にデビュー戦を行いました。最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。ごきげんよう。さようなら。